あれ、まずさ、そのアニメはパソコンで見るの？はい。パソコンで夜見るの？それネット？ネットです。ネットなんだろう。はい、で、ネットでずっとアニメ見てて夜中見るんだろう。はい。お父さんがここに寝とるんだろう。昼寝ます。あ？昼寝ます。それ自分の部屋？親はどこにいる？リビングで基本的にいるんです。パソコンはリビングにある。はい。で、お母さんたちは寝とる。完全に寝ない時もある。はい。で、お母さんたちが寝ることもある。はい。で、夜中何時ぐらい？夜中1時とか。女、お前絶対エロ動画見とるよな。エロ動画見てるだろ、絶対。そんな、だってさ、夜中のダブルチーズとかにいいだろ。ほんで、その、多分自分の部屋とかだったら見放題だけど、そういう、多分お父さんお母さんはお前にそういうの見せないために、部屋にパソコン置いてないと思うんだわ。リビングに置いてある。みんなで小山さんもいたろ。はい。で、親が寝たって言ったら、俺はチャンスと思うよね。エロ動画見とるもんな。隠しきれない流星。絶対見てるよな。隠せない流星。絶対見てる。見てるよな。で、一つ聞きたいのは、その見て、お前履歴消しないと。シークレットモードです。シークレットモードにして、何どういうこと？シークレットモードってあるの？はい。それぞれバレんの？はい。お前すごいな。あ、じゃあ見て、あ、それはもう親にはわからないようになってるわけだ。はい。まあ、すごいな。